ぜひどうぞどうぞ。なんか感動してます。1947年からですので、だいたい80年近いですね。鮮度がいいってつけるんですよ。今日もよろしくお願いします。そうです。いらっしゃいませ。蓋が正面です。このまま蓋を取ってお召し上がりください。美味しかったです。美味しい。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。一番奥どうぞ。いらっしゃいませ。でこれがぐーっと沈んでいくので、こういう感じでこういう黄金色してるんですよ。これがすごく大事です。ありがとうございます。私のお店はもうずっと代々カツオだけで取ってます。すごい量入ってましたね。それが大事なんですよ。ケチらない。鰹節でも例えばいろいろ種類あるんですよ。すり方も細かくするのか、粗くするのかとか、うちのはこの本枯節って言って専門の業者さんにお願いしてお出汁が出やすいように削っていただいてますね。お父様の代から続いて今で何年ぐらいですかね。1947年からですので、だいたい80年近いですね。はい。小料理屋さんで始めて、で1980年頃に天丼の専門店になって40年ぐらいになりますね。このお店はもう本当に小さい頃からその作業を見ていたので、手伝ってもいたので、でも徐々にそれで入っていったっていう感じですね。はい。ご飯とかって何合ぐらい炊くんですか？日によりですね。これ3升炊けるんですけど、3升マックスで炊くより少し少なめで炊いてます。量をマックスで何でもやるとできるんですけど、お米が潰れちゃうので、炊きすぎよりは細かくやった方が。
大分、愛知、いろいろありますね。かなり大きいですね。大きいですね。80g 以上ありますね。これは大きい方につきますね。この小さい方でも30g 近くもっとありますけどね。うちの天丼はこういう材料を使うので、ここは昔からのこだわりですね。氷で締めないと生きがいいんで身と皮がくっついちゃうんですよね。氷水で冷やしてあげて締めてあげると剥がれるんですね、そのまま。季節とか日によって内容って変わるんですか？メニューは基本的には一緒なんですけど、い入ってくる魚は季節によって変わります。種類ですか？キスとメロチ、アナゴ、クレマイ。これはぬめり取りですね。お寿司屋さんとかだと一回お湯をかけてぬめりを完全に取るっていうのがあるんですけど、うちの場合はすごい鮮度がいいので、この裂いたこの状態のアナゴでも多少ついてるんで、そこは取ってあげるようにしています。わかります？つけてる。鮮度がいいってつけるんですよ。これ鮮度悪くなると徐々にこう濁ってくるんですよ。こんだけ向こうが見えるんですよ。豊洲で頼んでます。春夏秋冬通してパンチが変わるので、専門の目利きの方がいるので、実際に私が見に行ってそこでお願いしますとか。魚を処理するには何しろ冷たくなければいけないのと、なるべく塩水で洗うとか、塩水を魚の処理の時は使うことで魚が傷みにくくなります。真水を使うよりも塩水で、特にこの時期は暑いので。底物って言われるメロチとかは鱗がない代わりにこのヌルで体を守っているので、塩で揉んであげるとぬめりが取れます。ぬめりがないです。私の祖母が勝って言うんですよ。昔その戦後、お店を始めるにあたって屋号を書いて出さないといけない時に考えてなくて、お母ちゃんの名前はって係の人に聞かれたらしくて、勝って言ったら、じゃあ勝って書いて、それが今も続いて、それが今も続いてるって感じ。お客さんでも私勝なんですっていう、方もいらっしゃって、名前で、親近感を抱いてくださる方もいます。嬉しいですよね。完全に締まった状態ですね。
殻と身がつながっているところは限られてるので、そこを取ってあげるだけで取れるんですね。身と頭を離しますね。あとここに1箇所2箇所ついてるところがあるんですね、そこだけついてるんですよ。そこだけプッと外すと、あと取れちゃうんですよ。ここも尾っぽのところに2箇所ついてるだけなんですよ。こことここですね。そこをパッキパッキって取る。でここに親指入れるんですよ。スッと入れて、あとはくるんってやるだけで、この足のとこから取っちゃうって感じですね。硬いところ全部取っちゃうお店がほとんどなんですけど、硬いところっていう、はい、硬いところっていうのはここの先端ですね。ここプッと取っちゃえば食べやすいっていうのがあるんですけど、一応ここを一緒に揚げるのでカリッとして香ばしくて美味しいですよ。あえて残してる。そうですそうです。香りがいいんですよね。味も良くて。シンプルなお味ですね。飲めますね。そうです、飲めるんです。お醤油とみりんを合わせたのを返しというんですけど、それとさっきのベースのお出汁、それだけです。だから皆さん見た目よりもさっぱりしてるって言ってペロッと召し上がって。これは最初に使う方です。あ、そう。途中で渡した時に天地返ししながら。ごま油です。甘締めのごま油です。あ、おはようございます。これ鍋肌が違うので色が見えないですけど、一緒の油です。で、温度が違います。こっちの方がちょっと高めです。こっちが低いです。でこっちで衣をつけて、でそれをつけたのをここで、守り神ってあれはいつからいるんですか？私がもう生まれた頃にはいましたね。最近暑いんでね、交流が。今日もよろしくお願いします。いつも朝にやるんですね。
ですか。はい。はい、じゃあご案内します。どうぞ。いらっしゃいませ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 。一番奥どうぞ。いらっしゃいませ。お待たせいたしました。いらっしゃいませ。お待たせいたしました。静川の仏です。で穴子も1本東京湾の穴子や季節によって九州の穴子を使ったり1つつけていますね。はい。そうです。いらっしゃいませ。ホイル一つ味噌付きでお願いします。かしこまりました。味噌汁は先に失礼します。熱いのでお気をつけください。
正面です。そのまま蓋を取ってお召し上がりください。はい、行きます。はい、レードマイペンダーです。失礼します。よく来られるんですか？そうだね、年に2、3回。遠いんですよ、私。ああ、そうですか。うん。じゃあ今日はこれを食べにそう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 。いつぐらいから通われてるんですか？ 10年1回はな。あお入り2つにどっちおはい、願いします。かしこまりました。かしこまりました。お邪魔しております。ありがとうございます。恐れ入ります。おたくさんお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。またお待ちしております。お待ちしております。ありがとうございました。失礼いたしました。蓋が正面です。そのまま蓋を取ってお召し上がりください。失礼いたします。あと5分ほどでいらっしゃるそうなので。はい、ありがとうございました。またお待ちしております。幸せ何名様ですか？1名様、1名様です。はい、こちらの席どうぞ。お待たせいたしました。いらっしゃいませ。テーブルご利用ください。いらっしゃいませ。お茶とお菓子失礼いたします。カンパチのごま和えですね。油がすごくある魚なので、ごま和えにしてあげるとすごくご飯に合います。魚は目ごちですけど、キスであったり、タイであったり、時期によって変わります。うちの天ぷらでも塩で食べるのか、うどんつゆにつけて食べるのかで
変わります。でお塩で食べるには衣を薄くしてあげて、揚げ時間も変えてあげる。お待たせいたしました。塩天ぷら定食です。塩とレモンでお召し上がりください。ご飯と塩で食べたいっていうお客様もいらっしゃったので、今年から夏から定食を始めました。はい、お待たせいたしました。塩とレモンでお召し上がりください。ありがとうございました。ありがとうございました。同じ野菜に使っていただいてます。卵と小麦粉と水だけの。わかりました。失礼いたします。油がなくても分かるようになってるんです。何が天ぷらが上がったかっていうのを確認して、そろそろ出るなっていうので味噌汁を用意して、何年ぐらい一緒に働いてるんですか？ 7年ぐらいですかね。出ます。お待たせいたしました。蓋が正面です。そのまま蓋を取ってお召し上がりください。失礼いたします。頭から尻尾までお召し上がりいただけます。OK です。お味どうでした？美味しかったです。美味しかったですか？大きいサイズの車エビを使った天丼は 80g 以上のエビを使っています。はい。
わりました。お待たせいたしました。はい、蓋が正面です。このまま蓋を取ってお召し上がりください。私が天丼が大好きなんですね。主人が東京に行くならここが美味しいなんて言ってきたら来ました。失礼します。蓋が正面です。そのまま蓋取ってお召し上がりください。持って一つどうぞ。なんか感動してます。甘い。美味しい。関東やからつゆが辛いかなと思ったら全然。そんなことない。九州は甘い。ね。美味しい。美味しい。美味しい。塩天ぷらと、こちらですね。お待たせいたしました。味噌汁ですね。またお待ちしております。ありがとうございました。